皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのトシです。中学3年生の夏期講習歴史第11回は江戸時代の始まりについて復習します。今回江戸幕府の基礎固めと海外との関係、江戸幕府の基礎固めと海外との関係、この2つに分けて復習をしていきます。では始めます。まず1600年関ヶ原の戦いで勝利した徳川家康、この人は1603年に征夷大将軍に任命されて江戸に幕府を開きました。これが江戸幕府です。幕府は大名を統制するために規則を作ります。その規則、武家諸法度と言います。二代将軍の秀忠の時には13条だったものが、三代の将軍の家光の時には21条になっていました。大名はこの規則に違反すると処罰されました。最初の50年間、江戸時代の最初の50年間でなんと193の大名が家を取り潰されています。そしてこのためにおよそ30万人の浪人が出たということです。さらに幕府は参勤交代という制度を設けます。これは江戸に妻子、つまり奥さんと子供、これを人質に取っておいて、1年おきに江戸と領国を行き来させる、こういう制度です。領国から江戸に出てくる、1年住む、そしたら領国に戻る、また1年住むと、こんな形だったんですね。つまり江戸まで出るのにお金かかりますよね。また江戸から領国に戻るのにお金かかります。でこうやって大名にお金を使わせて力をつけさせないようにしていたんですね。で農村では5人組という制度を設けました。5人組で年貢とか犯罪、これを連帯で責任を負わせたんですね。そして身分は武士、百姓、町人、このように分けました。武士が一番上にいるのは分かりますよね。2番目は百姓なんですよ。なぜかというと武士は百姓から年貢を取って自分たち生活していました。ですから2番目は百姓だったんですね。ではここまでもう一度復習すると、1600年徳川家康が勝利した戦いは何ですか。関ヶ原の戦い、徳川家康が作った幕府は何と言いますか。江戸幕府、幕府が大名を統制するために設けた法律、規則は何ですか。武家諸法度、大名が1年おきに江戸と領国を行き来する制度は何と言いますか。参勤交代、農村では年貢とか犯罪を共同で責任を負わせる制度ができました。これを何と言いますか。5人組、江戸時代の身分はどのようになっていますいましたか。武士、百姓、町人に分かれていたと、こうなりますね。では江戸初期の海外との関係はどうなっていたでしょう。徳川家康、この人は朱印状という貿易の許可書を出していました。最初は海外と貿易を自由にさせていたんですね。でこの朱印状を使った貿易、これを朱印船貿易と言います。でこの朱印船貿易が盛んになって東南アジアに多くの日本町ができていきました。しかし幕府はキリスト教を禁止します。キリスト教は神の下では全て平等という教えですよね。幕府、将軍は一番上にいてその下にみんながいるという仕組みなので、このキリスト教の教えというのは、幕府にとって都合が悪いわけです。ですからこのキリスト教を禁止してキリシタン、この人たちを弾圧していきます。でこのためにキリシタンの一揆が起きました。九州で島原天草一揆という大きな一揆が起きたんですね。この島原天草一揆、結構テストに出るので覚えておきましょう。で幕府は鎖国を決めて貿易は長崎の出島だけで行うと。
このことによって幕府が貿易を独占できるわけです。利益を独占できる、そういう仕組みになりました。で、貿易の相手国は2つだけでした。それはオランダと中国、ね、長崎の出島でオランダと中国とだけ貿易をしたんですね。そして家康はそれまで途絶えていた朝鮮との交流、これを復活させました。なぜ途絶えていたかというと、秀吉の時、ね、朝鮮を攻めましたよね。ですからそこで朝鮮と日本の交流は途絶えたんですね。家康はそれを復活させた。そのことによって朝鮮から将軍が変わるごとに通信使が送られてきました。これを通信使というだけじゃなくて朝鮮通信使という言い方もあります。ではここの部分を復習すると、イエスが海外と貿易を許可していた諸状を何て言いますか。朱印状。朱印状によって行った貿易は朱印船貿易、朱印船貿易によって東南アジアにできた日本人の町は日本町、幕府がキリスト教を禁止したことによって九州で起きた一揆は島原天草一揆、鎖国中貿易をしていた国はどこですか。日本と貿易をしていた国はどこですか。オランダと中国、どこで貿易をしていましたか。長崎の出島と。朝鮮通信使というのはどのような時に送られてきましたかと。将軍が変わるごとに、変わるたびに送られてきたと。こうなります。では全体を通してやりましょう。1600年徳川家康が勝利した戦いは何ですか。関ヶ原の戦い。徳川家康が開いた幕府を何て言いますか。江戸幕府。幕府が大名を統制するために出した作った法律は何ですか。武家諸法度。大名が一年おきに江戸と領国を行き来する制度を何て言いますか。参勤交代。農村で年貢や犯罪のなどに対して連帯して責任を負わせた仕組みは何ですか。五人組。江戸時代の身分制度はどのようになっていましたか。武士百姓町人に分かれていたと。家康が海外との貿易を許可するために出した、書状は何ですか。朱印状。朱印状によって行われた貿易を何と言いますか。朱印船貿易。朱印船貿易によって海外にできた日本人の町を何と言いますか、日本町。幕府がキリスト教を禁止し、キリシタンを弾圧したために起きた九州の一揆は何ですか。島原天草一揆。鎖国後、日本と貿易していた2つの国はどことどこですか。オランダと中国。どこで貿易をしていましたか。長崎の出島と。朝鮮通信使はどのような時に日本に送られてきましたか。将軍が変わるごとに送られてきたと。このようになります。今回は江戸時代の始まりについて復習しました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。皆さんはどうぞこの動画を参考に教科書や問題集、参考書などで歴史の復習をしてみてください。ではまたお会いしましょう。さようなら。